はい、ただいま金沢文庫駅、今日もいい天気だな、すっごい動物園ビューだよこれ。ということで今日は神奈川県の金沢文庫駅からバスで20分ぐらいかな、金沢動物園というところに行きたいと思うんだよね。あの金沢、石川県の金沢じゃないです、この神奈川県の金沢文庫駅の近くの動物園ってことなんだよね、そこ。うん、ってことでね、今からすげえ楽しみ。では金沢動物園に今日も楽しく行きたいなと思います。金沢文庫駅からねバスで10分ちょいでね、はい、ここ坂上、間違えた、夏山坂上、うん、ね、読んで字のごとくねちょっと軽い山になってんのかな、坂を登ってきたところで、この辺ねなんかすごいね、あの閑静な住宅街って感じだな。そっからね5分ぐらい歩いて金沢動物園到着っぽいんだよね。バス停から徒歩5分ぐらいかな。うん、でもね山の上、山さらに山の上に行くって感じで5分なんだけど、いや運動不足の俺には息が切れた。はい、こちら、あ、なんかフィギュアが置かれてね、なんかいい感じだな。周りの景色なんだけどこういう感じ、海が見えるんだね、ちょっと小高い丘の上の動物園って感じで。はい、それではですね、入園料がこちら500円、安いね、一日中楽しんじゃおっかな。ってことで今から入りたいと思います。なんかディズニーって感じ、なんかなんだ、入り口なんだけどすごいなんかレトロな遊園地の入り口って感じかな。あ、俺好きだなこういうの。あ、なんかね動物園っぽくない、動物園の入り口がこうなってるの初めてだわ。カマキリさんの食事中、癒されるな、なんかこのレトロな感じ大好きだな俺。でこっから動物園入り口、すごい演出だな、すげえな、こんな演出してるんだ。さあそれではメインの動物園に入ります。園内はこういう作りでした。あ、なるほど、サイとペリカンのコラボゾーンだな。はい、でこちらね、さっき言ったサイゾーン、サイのいるところなんだけど、つながってる感じでキリンゾーンだね。はい、キリンの隣にはヤギがいると思ったんだけど、ヤギにしては角が長えなと思ったんだよね。そしたらヤギじゃなくてオリックスと申します、名前だけでも覚えてね。あー、野球の球団であるねこういうの。でその横にはオカピーがいた。オカピー舌長いな。はい、でここら辺がなんかねオセアニアゾーンっていうところらしいんだよね。どうもこの建物にはコアラがいるようなんだけど、そういえば日本の動物園でコアラがいるのって珍しい気がする。そのせいもあって結構列がついてた。で日本人の悲しい差がだと思うんだけど、こういう列って並ばないと損した気がしちゃうんだよね。でどうもここには3匹のコアラがいるようです。
こちら敷地内の展望台。あ、眺めがいいな。で、あれが八景島シーパラダイスのジェットコースターだ。あ、僕ね、八景島シーパラダイスも好きなんだよな。おお、いいね。あ、しばらく下っていくと橋だ。あ、もう一個敷地内ね、動物園の。おお、おお、いい眺めだな。しかも風が通って涼しい。あ、いいなあこれ。あ、もうなんかね、こう風の通り道になってる。涼しい。秋気分がいいな。秋って感じがする。あ、いいね。いや、ここでビール飲めたら最高だなこれ。あ、すいません、コロナビール一つ。コロナビール、はい、ありがとうございます。はい、これが売ってた、コロナビールこれあれじゃ、なんかこのご時世だからこれ売れないらしいよね。これ作ってる会社からしたらとんだ迷惑だよね。いや、コロナ違いだっつうのってツッコミが来そうだよね、このビールから。はい、あ、レモンが乗ってる、おしゃれだな。ということで、このビールって至福の時間になりたいなと思います。とごめん、俺これ初めて飲むんだけど、レモンどうすんのこれ。これ どうすんだろうマジで。はい、とりあえずいただきます。ちょっと手がレモン。やっぱり動物園で飲むビールは違うわ。会員、素晴らしいビールだった。あー、やっやっぱりね、こうこの時期だから触れ合い中止なんだよね。これこういうところで触れ合うの好きなのにな。歯があるんですけど、お口の中に4本牙、あの歯が臼歯があるので、全部で。すごい大きいでしょ。あんな角度がなかなか見たことないと思って。どんだけ食べるのは。はい、ということでですね、今日第12時前に来たのかな。で。閉園は4時半でね、閉園まで行っちゃいましたよ、もう僕。一日中500円ですっげー楽しみました。よかったな、ここはなかなか。また来たいなと思います。ということで、僕の地元の駅の一番の行きつけの、バニタ。ここの漬物大好きなのよ。でもう列が必ずできてるね、つけ麺屋なんだよね。ということで、今日はここのつけ麺で夕食ビールを飲もうかなと思います。来たー。ってことで、僕はいつも頼むに決まっちゃってるんだよね。濃厚特製つけ麺の大盛りで、もちろんビール。
で、この富田はね、千葉県に何店舗かあるんだけど、千葉駅構内の中にもあるのよ。俺、千葉に住んでてよかったと思う瞬間なんだよね。ってことで、まずビールを飲まなきゃ始まらねえということで、口を潤すということで、一杯いただいちゃいまーす。いやー、染み込んでくるよこれ。で、まずね、僕はもうね、これを食べる流儀ってあるのよ。まず具材は全部つけ麺の中に入れて味を染み込ませる。で、まず最初そばはつけ麺につけずそのまま食べる。そばの味がね、すっごい口に広がってくるんだよね。で、二口目からはつけだれにつけて食べる。このつけだれがまたね、超濃厚な魚介スープで麺にすっごい絡むのよ。俺これもう一口食っただけで虜になっちゃったんだよね。チャーシューは2種類入ってて、まず十分火が通された豚肉、トロットロで溶けるような味。で、もう1種類目がスモーク状になってて、こっちはさっぱりした味付けになってるの。で、チャーシューが2種類あって、いろんなバージョンが楽しめるのよ。で、やっぱり味玉がなきゃ始まんないよね。僕基本的にラーメンは全て味玉トッピングで入れる。あ、ラッキーエビスだった。ラッキーエビスって知ってる？普通は右のようにエビスさんの後ろにあるカゴには何も入ってないんだけど、左のようにエビスさんのカゴにタイが入ってるのがたまにあんの。ラッキー、幸運になるらしいよ。ってことで、特製つけ麺大盛りと瓶ビール3つ、ラッキーエビスも入ってた。美味しくいただけた。